7月22日、横浜市港北スポーツセンターで夏休みスーパーダッシュかけっこ教室が開かれました。幼稚園児や小学生を対象としたこの教室は、走る時のスタートの構え方やカーブを曲がる時の体の使い方など走りの基礎が学べる運動教室です。じゃあこういう人が結構早いですか？位置について、よーいスタート。あ、みんな行ってるかな。こうやって走る人早いっす。嘘、早くない絶対。運動が苦手な子も大歓迎のこの教室には50名ほどが参加しました。地元のフットボールクラブでコーチをしている綾部淳さんの指導のもと、学年別に2つのクラスに分かれておよそ1時間しっかりと走りの基礎を学びました。もっと早くなりたいから来てる子もいれば、自分の意思じゃなくてお父さんお母さんが行ってきなさいって言うから、しょうがなく来たっていう子も中にはいるんじゃないかなと思うので、まずはこの教室全体が楽しい雰囲気で、今日来たことで、かけっこだけじゃなくて運動やスポーツに興味を持って取り組んでもらえればいいなという形で、明るいような雰囲気を一応意識はしました。